ない。止めた。止めた。早押し止めたよ。もう一度できるか。おはよう。大丈夫ですか。たこ焼き食べたり、お好み焼き食べたり、女の子と遊んでたり、もしかしたら彼女が出会ったのかもしれない。そうだね、運命の出会いがあったかもしれないって思ったら悔しいな。バンバン仕事中、ホームページ編集、ホームページの編集やってんの。デイ2。デイ2。大阪に帰ってきた。I'm back, man。これでやってみたろ。これヒゲ生えたの？で、あ、生えてっちゃった。太ってないの？全然。もう多分よくくれた。やばっ、そんでそんだけ？青くなるんだ、ヒゲ。ネオンめっちゃ。ネオンめっちゃ。はい、コパのもの。うわ、すげーだ。自己散歩ですね。阿部のチューブ右側でどうしてもやっぱ体に、いや、そうなんだよ、ついてて前の人がいないとついつい左に並んでしまいがち。ちなみに今あの向いてそうな人にバグズライフのテーマソングを即興でその場で作ってくださいっていうのをやってます。抱きしめていいんだよ、抱きしめていいんだよ、ハグハグハグズライフ、ハグハグハグズライフ。えいですね。いや、あるあるある、いまだに多分ある。ひとまず、ひとまずこれででも合計500円もやばいな。俺らなんでそこでもう節約を考えてたのか、やばいわ。いやでもそんな趣味楽しめる、それをタバコ一箱とかで、そうだね、タバコ一箱だ、調子しちゃったりしてるのとかって、もう大切なことをしてる。確かに駄菓子屋もだんだん物価が、いやでも駄菓子屋は物価あんま上げ、またここにやってきた。I'm back。 それではハグズライフのテーマソングを集めてまして、まあ、僕が、この5人の中から絞ろうというね、4人目です。なので、自由です、もうどういうのでもいい、はい、でもみんなのバイブスが合わさってたらそれとなく似てる風になるんじゃないかなと、はい、だから別にその狙わなくてもいい、自分の中にあるハグズライフのテーマをポンと出したものが合ってるかどうかの。サビだけ？うん、全然どんな長さでもいい。チャラリンチャラリン、じゃんじゃん、近所の犬、近所の猫、近所のばあちゃん、近所のじいちゃん、全部抱きしめる、全部抱きしめる、全部抱きしめる、全部まとめて、全部まとめて、全部まとめて、俺らのジャパンダダダ人生。入れたらなかなと思うので、
して楽しんで盛り上がっていけたら嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。とみんなに今のところあのハグズライフのテーマソングを作ってもらおうと思って、で俺が偏見で選んだ人間にだけ、まあ、そのメロディーを考えてもらってるんだけど、良平智也、コウスケ彦は取りました。なので次は、はい、おいでよ2。今考えて、そう、これはスパッと出たものがみんなとどれだけバイブスが合ってるか。抱きしめる人生、抱き抱きしめる人生。ハグズライフ。抱きしめ人生、生生生。抱きしめめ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 め人生生生生生生。ちゃんと説明するから。一応今みんなに、みんなというか、まあ俺が偏見で選んだ人間にだけハグズライフのテーマというものを取らせてもらってます。いいっすよね。で、今のところ良平智也、彦浩介、純ちゃんを取りました。8個。なんか緊張する。え、ゆかりとフェンタリングとか大丈夫ですか？いいよ、いいよ。ありがとうございます。でもあのパンって即出たものがもうみんなとどれだけ合ってるかでバイブスが測れるから、しかもさっき2個見せたけど、あとの3つはこれからまとめるから、それを見て合ってるか合ってるか合ってるか分かると思うので、じゃあちょっとお願いします。タラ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 のスズライト、みんなが楽しいライフライフ、ふだんのユーカリーと一緒にユーカリーフするのが楽しいです。感じはグダグダだったから。なんで？この持ち方やばいもんね。これは伊勢ドゥツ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 面白いこととかやられた。人肉パンチにやられた。
ず脳裏に背いて注入通じ伝った心と俺もお前もバカにしてるめっちゃ気象いいマジで嫌いです。おいおい白木介さん、これにシガキさん、来たことある？キスは？いや、なめんな。少なからず、いや、必ず数々の奇跡の上で成り立って、どうぞやめました。俺のだ。俺のだな。完全に俺のだ。いちご一個俺のだ。パクってたよ。いちご一個俺のだ。パクって決めなかったんで、結構思ってること同じかも。え、また出てきちゃった。テケペロチュってやってる。次のやつ？俺やったマジで。俺かよ。たまにはやるよ。俺についてこいよ。スパカお疲れでした。サッとみたいな服装してるっすね。コーンスープが染みます。アベノロックさん出てきます。スパカありがとうございました。ちゃんとしてるわ。めちゃくちゃイベントよろしくお願いします。今回の2日間の感想をちょっと。2日間の感想ですか。めちゃくちゃパワーももらったし、あともうライブとかもいろいろポップアップとか自分にないものとかもいろいろ見れて楽しかった。ありがとうございます。またお願いします。じゃあ解散するのでいつものポーズで。ポーズいつものポーズ解散。本当皆さんありがとうございました。混ざり合えば僕ら言葉が知らなものを知って、悲しみをどうか数える真似はしないで、同じような終わりを迎える朝を